2024ミッサケ大阪、南ゆりです。私は大阪生まれというだけで大阪代表になったわけではないんです。大阪に恋をしたから大阪代表を目指したのです。今日は私の大阪ラブストーリーをお届けします。どうぞ。Web One 小福娘代表として大阪の商売を盛り上げる。こちらの大阪天満宮では学問の神様である菅原道真公を祀っており、大阪では天満の天神さんとして親しまれています。毎年1月9日から11日の3日間、東海恵比寿が開催され、私は2019年に天満天神恵比寿祭り小福娘代表としてご奉仕させていただきました。Level 2 大阪マラソン走ってみた。大阪人であれば大阪マラソンは走っておくべきだと言ってみたはものの、ハーフマラソンですら未経験、もちろんフルマラソンなんて未知の領域でした。さらに当日はなんと大雨、カッパを着ての参加。そんなバッドコンディションの中の挑戦でしたが、大阪のあの道路、まさか自分が走っているなんてと言いながら、苦しいことも楽しめてしまう性格と大阪人ならではのど根性で見事完走しました。これで大阪愛にあふれ 42.195 キロを難なく走り切ってしまう人間の出来上がりです。しかしまだまだ終わりません。 Level 3 大阪のクルーズ船にて歌のステージ。今年の春、大阪のお花見クルーズ船で1日8便、1便20分の歌のライブをしています。ご乗船されるお客様に歌だけでなく大阪の観光案内をしたりと、大阪の情報盛りだくさんのステージをお届けしています。今日は3月27日に行われたステージの様子を少しお見せします。どうぞ。2024ミッサケ大阪として大阪の日本酒を広めるべく活動中。私は現在2024ミッサケ大阪として大阪の豊かな食文化によって鍛えられた日本酒、そしてその日本酒を取り囲む古き良き日本の文化を広めていく活動を行っております。突然日本酒？きっとそう思われた方いらっしゃるのではないでしょうか。実は大阪に負けないくらい日本酒にも恋をしているんです。日本酒との出会いは大好きな母がきっかけでした。日本酒が大好きな父とあまり得意ではなかった母。父は母と一緒に日本酒を楽しみたいと思い続けていましたが、母はなかなか一歩が踏み出せずにいました。私はそんな二人をつなぐため日本酒を猛勉強。私の熱いプレゼンを聞いて気に入ってもらえたのは、二人が出会った場所、大阪の日本酒。初めて一緒に飲んだ時の二人の嬉しそうな顔は今も忘れることができません。私は誰にでも運命の日本酒があると信じています。銘柄の名前、気分、季節、好みの味、目を奪われるようなラベル、数多くある日本酒の中に今の自分にぴったりなものがきっとあるはずです。まだ手を出せずにいる方の背中をポンと押せるような日本酒を大阪の酒造から私は届けたいと思っています。皆さん、動画は楽しんでいただけましたか？これが私の大阪ラブストーリー。あなたもきっと大阪に恋をするはず。
Never, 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 never,